里芋描きます。気になるところから描いていきますね。この上から描いていきます。こう本当はとんがった部分があるといいんですけど、きれいに洗ってある里芋です。たくさんある里芋の中から一番こう描きたいかなと思うのを今手前のものを描いています。全部入りません。あとはこの模様でもないんですけど、ちょっとこれを細い線で描いていきますね。こうちょっとだけ入れましょうか。あとここら辺もこう筋が見えます。筋というか皮でしょうかね。あんまり入れるとうるさくなるんですけど、またないとちょっと寂しいのでちょっと入れてみました。でもうあとは色付けです。ちょっと焦げ茶色を濃淡を入れながら入れてみますね。もうとにかく塗りすぎないで手早く色をのせます。根元まで使って叩くようにして乾くまで、なくなったらちょっとつけながら、そして塗った上にまたさらにちょっと濃い色つけるときはお水を控えて のっけます。もうねこれくらいで、塗りすぎちゃうよりは塗らない方がいいと思うので、これぐらい。もう少しちょっと上の方に色が見えますか。ここもちょっと色つけますね。こういうところもちょっとだけ。ここの上も黒いです。あと言葉を入れます。寒くなると根菜類の煮物が美味しいですよね。今夜は根菜を、大根や人参やごぼうや根菜を入れながら煮物にします。